こんにちは、アドレスホッパー静香の C チャンネルです。今日は沖縄の現状についてちょっとお話ししたいと思います。沖縄でも茶壇編ですね。はい。最近結構アメリカンビレッジの方とかにもよくご飯を食べに行くんですけど、結構ね、前よりも人が戻ってきてるなっていうのをすごく感じています。なんかもう週末とかも、週末とかは結構日中行くと駐車場止めれないぐらい、何回も迂回しないとなかなか車が止めれないくらい、人が来ていたりとか、夜もご飯屋さんとか海辺沿いのご飯屋さんも結構いっぱいで、予約してないとちょっと待ちですみたいな感じになってるので、少しずつなんか前のこう活気を取り戻してるのかなっていうふうには感じています。はい。あとなんかホテルの近くのこの周りにも結構飲食店たくさんあるんですけど、結構自転車で通っても中に人が結構入ってるのを見かけるので、なんか前ほど人がいないなっていう感じはしなくなりました。はい。美味しいご飯屋さんが多いからかもしれないですが、っていう感じです。あとは、観光地っていうのもあるかもしれないんですけど、この辺は本当に飲食店が多いので最近ほぼ 100% 外食なんですけど、チェーン店とかも多いんですよ。で、なんかうどん屋さん、丸亀製麺とかすき家とか、本当になんかはま寿司とか回転寿司とかもたくさんあるんですけど、なんかね、私この間も、はい、そんな感じで、この辺のおすすめの飲食店とかも紹介していきたいなって思います。はい、今日はこんなところで終わりたいと思います。今日も見てくれてありがとうございます。また明日も見てね。バイバーイ。